神よ、アフリカに祝福をは、アフリカ各国で歌われている、賛美歌。ケープ植民地出身のエノックマンカイ・ソントンガによって、1897年に作詞、作曲された。この曲は、パンアフリカ主義に基づく解放運動を象徴する歌となり、後に独立を達成した国家のうち数カ国で、国家として採用された。2015年現在、タンザニアと、 南アフリカ共和国が国歌として使用しており、また、ザンビアの国歌はこの曲の旋律に異なる詩を載せて、別タイトルを付している。ソントンガン海学府この曲は1897年、ヨハネスブルク近郊のメソジスト教会のミッションスクールで、教師、牧師を務めていた、コサジンのエノック・マンカイ・ソントンガによって、賛美歌の一つとして、作詞、作曲された。 曲については、ウェールズの作曲家、ジョセフ・パーディーのヒムチューン、アベリスト・イズ・アブリスト・ウィスがベースとなっている。ソントンガの原曲はヘンド協調の四部、合唱曲として作曲され、繰り返しのメロディに西洋の賛美歌の構成と土着の南アフリカのメロディの両方の特徴を表現していた。その後1927年、詩人、サミュエルンカイによって、 コサゴの詩7節が加えられた。現在歌われる歌詞のうち、第1番とコーラスの一部が、ソントン画によって書かれた部分である。この曲は、南アフリカの教会でポピュラーな曲となり、1900年に、黒人自身による初めての教育機関として、イナンダーに設立された、オーランジ高校の合唱団によっても歌われた。オーランジ高校の共同設立者の一人であるジョン・デューベは、 1912年に設立された南アフリカ原住民民族会議に会称の初代議長となった人物である。神よ、アフリカに祝福をは1912年に3区の会議の閉会に際して歌われた。1925年には ANC の正式のクロージングアンセムとなった。コッシー・コレル・アイ・フェリカは1927年に初めて出版された。 この曲はアパルトヘイトの時代には ANC の公式アンセムであり、また反アパルトヘイト運動のシンボルであった。長いアパルトヘイト体制の時代、この曲は多くの人々によって抑圧の苦しみを表した南アフリカの非公式の国家とみなされた。1987年に制作された反アパルトヘイトを主題とする映画、遠い夜明けでは、 この曲が印象的に使われている。この曲と ANC とのつながりからアパルトヘイト時代の南アフリカでは当局によって歌うことを禁止されていた。ただし南アフリカ共和国が黒人自治区として独立させたバントゥースタンのいくつかではこの曲が国家として採用されている。アパルトヘイトが法律上なくなった1994年。 南ア初の黒人大統領ネルソン・マンデラは、神よ、アフリカに祝福をと従来の国家であった、南アフリカの呼び声の双方を、同国の国家として宣言した。マンデラの下での新たな政府が、すべての人種や文化を尊重する姿勢のシンボルとされた。1996年には、二つの国家を短縮、接合した編曲が、南アフリカ共和国の憲法の下での新しい、 南アフリカの国家として発表された。国家の第1番、第2番が、神よ、アフリカに祝福を、第3番、第4番が、南アフリカの呼び声の部分である。国家は、南アフリカの公用語のいくつかを使用しており、第1番前半2行は交差語、後半2行は、ズールー語、第2番は、外語で歌われている。なお、第3番は、 アフリカンス語で第4番は英語で歌われる。タンザニアの国歌文具イバリキアフリカはこの曲のスワヒーリ語版である。ザンビアの国歌は1964年の独立から1973年までは神よアフリカに祝福を出会った。1973年に制定された国家法では歌詞がザンビアを主題としたものに変更され、タイトルも誇りと自由を胸に、 ザンビアの歌をに改められた。ジンバブエの国歌は、1980年の建国から1994年まで、神よ、アフリカに祝福を、の書名5番、チコンボレラアフリカであり、書な語及びキタンデベレゴ書語によって歌われていた。1994年に、国歌は、ジンバブエの大地に祝福を、に変更されたが、神よ、アフリカに祝福を、は依然としてポピュラーな曲である。 ナミビアでは、1990年3月21日の独立の際に、神よ、アフリカに祝福を、が暫定国家となった。独立後間もなく、新国家制定のためのコンテストが行われた結果、ナミビア、勇者の地が選ばれ、1991年3月21日から正式な国家となった。発祥国である南アフリカ以外のアフリカ諸国では、この賛美化、 神よ、アフリカに祝福を、は、反植民地運動の中で歌われた。こうした歌の中には、ジェワゴ版も含まれる。この曲は、アフリカ以外では、1925年以来の ANC の公式アンセムとしてよく知られ、1970年代から1980年にかけての国際的な反アパルトヘイト運動の中では、様々な会議や行事の際にこの曲が歌われた。 フィンランドにおいては、同じメロディが、子供用の聖歌くる、イーッサタイボン、パイントトンで用いられている。サンビカの最初の部分は、1985年から、フィンランド福音ルター派協会のサンビカ集に、ジャー・コロイティによる詩を付して掲載されている。原稿の濃さ五番歌詞。コシシーコレル、イーフリカマラ・ファコニーエス・ダブアップハーンド・ローウェイヨ・ユーバ・イマシンダ・ソイエトゥコシシーキレラ。 コシシーキレラコシシーコレル、イーフリカマラファコニエスブル、アップハンドローウェイヨユーバイマシンダソイエトゥコシシーキレラ、ティーノルザフォーローウェイヨ。ありがとうございます。